私はあくまで技術屋だよ。いつでも出撃可能。総括はここだよ。磁気局のキャロットが向こうに、あやつが迷う前に捕らえるが得策。ええ、追いましょう。マスター、あなた様からの指示を受けました。治安官の主演と陳意が逃亡犯を捕まえるのに協力します。前方に複数の生体反応を検知。援助が必要なターゲットと推測。あなた様の小柄な体格を利用して静かに近づき、適切なタイミングで手を貸しましょう。罪を認めて投降しなさい。お兄ちゃん聞いて、あの人たちはすぐ下だよ。待ちなさい。しつこい奴らめ、これでも食らえ。これは EMP。 先輩ご待って、エーテリアスが近づいてきます。 EMP に引き寄せられたか。まずは応戦であるな。お兄ちゃん、今のうちに近づいて見てみよう。用心せえ、すぐ先にエーテリアスがいるぞ。大丈夫ですよ先輩、弾薬一式フルで持ってきてますから。さすがは優等生、備えあれば憂いなしであるな。備えたせいで憂いが現実になった気もしますが。
武装解除。相当完了。まさかあの EMP 発生装置、電子機器だけでなくエーテリアスにも効果てきめんとはな。次から次ここであやつを逃がせばまた何かやらかさんとも限らんぞ。ええ、犯人は五金製の品を持っているわけですから、犯罪組織との関わりも少なからずあるでしょう。必ず彼を捕まえて背後関係を洗う必要があります。地面に残っている痕跡を調べますね。犯人は一体どっちへ逃げたのか。見なくても良い。あやつは右だ。先輩、どうしてわかるんです？立つ鳥は後を濁し、蛇の道には蛇の灰跡。一を見て十を知れば千里とて追えよう。これは遥か先祖より伝わりし技術。どうだ、主も学びたくなったであろう。待ってください、メモしますから。もう一度お願いします。なぜ犯人が右に逃げたと確信を？よいか、立つ鳥は後を濁し、蛇の道には蛇の。もう少し分かりやすい言い回しにできませんか？先輩のそれじゃ感覚だって言ってるのと変わりませんよ。感覚で間違いはないぞ。我の右手は先ほどから何やらピリピリしておる。先輩の体に EMP の影響がそんなにも？大丈夫ですか？体には触りない。が主演よ、あやつを捕らえたらうんと厳しく罰してやるぞ。あらゆる点で一刻も早く捕まえないとですね。それは間違いありません。あの EMP 発生装置ってほんと厄介だね。お兄ちゃん、イアス、気をつけてね。シュエンさんとチンイーが犯人の捜索を再開したよ。私たちも出発しよう。先輩、ここなら通れます。壁の上に穴があるけど、ポンプじゃ手が届かないよ。この装置を修理できれば方法が見つかるかも。破損した回路の内部にアクセスしました。マスター、
故障の原因を検出。回路の断絶。回路の部品に触れて位置を変え、接続してはどうでしょう。回路の部品をいじってみよう。回路が復旧しました。よし、余裕で追いついたね。どうしてまた追いつかれた。ここを通れると思うな。扉が閉ざされた。叩き壊すしかあるまい。お兄ちゃん、扉のスイッチが近くにあるよ。向こうに行けば修理できるかも。先輩、今何かが飛んでいきませんでした。あの影は何だったのであろうか。同じように回路を接続してみよう。回路が復旧しました。扉が開きました。すごいですね先輩。はて、力は一切入れておらなんだのに。無事解決だね。私たちも追いかけよう。EMP の乱用はエーテリアスを引き寄せてしまう。知ったことか。あの人たちはこの先にいるよ。EMP を使った痕跡が。こんなのお手の物だよね。早く修理しよう。回路が復旧しました。助けてくれ。
なんとも夢のすく思いがするではないか。これがいわゆる悪因悪果であろうか。言ってる場合ですか先輩、早く救助しますよ。容疑者の声です。急ぎましょう。慌てるでない、今しばらく叫ばせておこうぞ。先輩、またそうやって意地悪を。あれほどわめけるのであればまだ気力はあろう。先輩が怒り心頭なのは分かってます。それでも早く彼を助けましょう。恐れる必要はありません。今、エーテリアス、エーテリアスだ、助けてくれ。そこの市民、落ち着きなさい。周囲のエーテリアスは私たちが片付けました。あなたは安全です。本当か。本当に全てのエーテリアスを。俺はもう安全なのか。いや、お前らはさっきの治安官。どうした、ここまで追いかけてくるとは想像もしておらんかったか。いや俺は随分抵抗したし、まさかこんなにエーテリアスがうじゃうじゃしてる中助けに来るとは。何をたわけたことを。市民を守ることは我ら治安官の義務であろう。だが不義オオカリ氏はおのずと破滅を必定となす。主が必要に EMP を使わねば無駄に戦う必要もなかった。その通りだが、なぜ陰を踏んだ。そこの市民、新エリートの現行法規に基づき危険な武器の不法所持および故意に他人の身体や財産の安全を侵害しようとした罪であなたを逮捕します。あなたの名前は。カルロ・モロンだ。ご協力に感謝します、モロンさん。あなたには黙秘権があります。フォローを出た後、あなたは弁護士に連絡するか公選弁護人協会の支援を受けることができます。先輩、では局に戻りましょう。先輩？
どうかしましたか？辺りを見回して。実は道中、我ら以外にも誰かがいるように感じておった。その感覚が今しがた突然ふっつり消えてな。それは倒しそびれたエーテリアスでも近くにいたのでしょうか？エーテリアスではなく、なんというか、もっと小さくてすばしこいものだったような。だが我の錯覚かもしれぬ。何しろ今日は EMP に何度もやられた。さすがに少々体も応えたのであろう。ジュエンよ、行こう。モロンを局に連行した後は六分外の皆に逮捕の顛末を報告せねばならぬ。今日のことは本当に二人のおかげだ。なんて感謝したらいいのか。気にしないでください。これが私たちの仕事ですから。後で皆さんには治安局より保証について連絡が行きますので。シュエさん、チンイ、お帰り。その様子だと犯人はもう捕まったみたいだね。ええ、彼は局に連行して初歩的な取り調べも終わったところです。取り調べは順調にいったかい？順調でした。ここ数日の犯行について彼は素直に自供しましたから。 EMP 発生装置を使って単に車を盗もうとしたみたいなんですが、操作に不慣れだったせいで予想外の結果をいろいろと引き起こしてしまったんだとか。でもシュエンさん、確か EMP 発生装置って都市じゃ持ってるだけでダメなやつだよね。犯人はどうやってそんなものを手に入れたの？犯人はとあるホロー強盗団のメンバーです。供述によると、この組織は EMP 発生装置を違法に製造し、車のセキュリティに特化した改造を施していたとのことでした。なるほど。その強盗団の罪状を明らかにするためにも、犯人にはもう一度しっかり取り調べを受けてもらわねばな。安心せい、治安局は決して悪事を見逃したりはせん。ただ
これ以上は調査の内容を公にできぬ。そこは分かってくれるであろう。まあ、事件の状況はこんなところです。私たちもこれから取り調べに参加するので、今日はもう戻ります。治安官の嬢ちゃん方、待ってくれ。チョップ大将、事件について他にも聞いておきたいことがありますか？あ、いやいや、その辺はもうきっちり教えてもらった。実は俺と近所の連中からお前さんたちに言いたいことがあるんだ。治安官のお二方、今日はお釣りの疑いを晴らしていただいたばかりか、犯人が今後もたらすであろう被害の芽も摘んでくださったこと、誠にありがとうございました。今朝の非礼についてもお詫びさせてください。先ほど近所の皆さんと相談して、治安局が土曜日に開催するという講習は参加することで一致しました。これは私たちが記入したアンケートです。どうか受け取ってください。え、本当ですか？ああ、俺たち住民の防犯意識を高めるってんだろ。みんなで聞きに行くのも悪かねえ。それに聞いたんだ、ジョーちゃんたちがここでイベントの準備をしてんのはブリンガーの野郎の命令なんだろ。俺たちがあいつに不満があるからって、お前さんたちできる治安官のお仕事を邪魔しちゃさすがに道理が通らねえもんよ。過分なお言葉です。市民の安全を守るのは私たちの責務ですから。でも皆さんが講習に参加してくれるのなら、それはとても助かります。治安官さん、俺にもアンケートをくれねえか？俺もそいつに参加させてくれ。よかった、どうにか全部丸く収まったね。ふんふん、これすなわち無心で枝刺す柳、図らずも木陰をなす。